はい、どうもサンフランシスコ太郎です。よろしくお願いします。ということでね、まあ、僕毎朝お散歩してて、今日もお散歩してるんですけど、なんか今日はね、2024年の8月の16日かな。で、なんか台風直撃みたいな、関東に朝の9時ぐらいに直撃みたいな感じ で、今がねちょうど7時40分ぐらい、7時45分とかで、もう少しで8時みたいな感じの時間なんですけど、これ直撃してんのかなみたいな、まあ、確かに雨は降ってますけれども、そんなでもないというかね、どうなんだろう。まあやっぱりなんだかんだ言って、結局その関東、東京とかはね、なんかいつもその、もうすごく雨が来て JR が計画運休がとかなんか言うんですけど、結局ねその最終的にそれるっていうか、やっぱ謎の東京バリアみたいなのが効いてて、結局そんななんかすごく甚大な被害は来ないみたいなことになって、だから台風ね、本当ね皆さんお気をつけて、誰も怪我しないで、ね、誰も皆さん無事だといいなって本当心から願ってるんですけど、本当東京バリアの力でこれそれないかなって思ってて、今のところね、ちょっと強めの雨ぐらいで済んでるんで、このまま何もなく皆様がご無事で、今日一日を乗り越えられればいいなと思ってまして、どこら辺まで被害出るんだろう。関東だけなんかな。関東直撃って言ってたから、その関東以外のとこ、自分が住んでないところあんま意識してないんですけど、もしかしたらね本当に危ない地域ももしかしたらあるかもしれないんで、本当台風ってね、いや僕みたいにその直撃したことない人間はちょっとあんまイメージしづらいんですけど、マジで結構やばい災害なので、本当にあの気をつけて、まあ、命が一番大事ですから、本当に必要のないことというか、別に今日じゃなくてもいいなっていうことであればね、最悪それはもう後回しにして、命と家族と大切なものたちをその守っていただいて、はい、またね台風がどっか行っちゃってから、またね日々の日常というか、大切な家族とか仲間とかね、大切なワンちゃんとか猫ちゃんとかね、そういうものたちと楽しい毎日を皆さん笑顔で過ごしていただければなというふうに思います。ということで、僕もねちょっとそろそろ散歩も終わってお仕事向かおうかなと思ってます。もうこの後さ、あれなんですよマジで、電車がさいつもすげえその止まってるから、これぐらいの雨でも多分止まってんすよね、なんかやっぱりそのね、どうしてもその雨だと足元がおぼつかなくて、その、ね、電車のドア挟まりとか、あと体調が不良の方が出てしまったりとかっていう、そっち方面でね、台風のどうやらこの台風の甚大な被害みたいな大丈夫そうなんですけど、そっちが不安なんでちょっと早めに行こうかなと思います。ということで皆さん、台風にはお気をつけください。最後までご視聴いただいた方ありがとうございます。それではまたお会いいたしましょう。